ハブジャパンの藤田と申します。本日はどうもよろしくお願いいたします。で、今日私の方からは、そもそも GitHub ってどういう会社なのというお話と、弊社の製品の概要、あとはですね、ソフトウェアバージョン管理の仕組みっていうのは、ただその単体だけで見ていただいても、その製品が持ってるフルのその価値っていうのを感じていただくことが難しいと思うので、今ですね、アメリカなんかでよく言われてるインナーソースっていう、取り組みがあるんですけども、そこと絡めてそのうちの製品っていうのを、紹介させていただければというふうに思ってます。で、早速ですけども、弊社のビジョンからお話をさせてください。で、GitHub という会社はソフトウェアこそが未来だというふうに信じています。で、ディベロッパーの方々を支援していくことで、その未来を実現するスピードを速くして、でその実現するときに我々がキープレイヤーになっていくというようなビジョンを掲げております。で、皆さんもしかしてご覧になったことあるかもしれないんですけども、米国の著名な投資家のマーク・アンドリーセンという方がいるんですね。で、彼もともとネットスケープの創業者で、今はアンドリーセン&ホルビッツというベンチャーキャピタルの経営をされています。で、ちなみになんですけども、こちらのそのアンドリーセン・ホルビッツっていうのは GitHub の主要な投資家の一社となっております。で、彼が2012年にウォール・ストリート・ジャーナルに寄稿したコラムがこちらなんですけども、タイトルが Why Software is Eating the World というタイトルです。で、直訳してしまうと、ソフトウェアが世の中を飲み込んでいってるんだというようなメッセージを出すコラムで、この内容をちょっと乱暴なんですけど思いっきりサマリーしてしまうと、旧来型の産業っていうのは今そのソフトウェアを使った企業の登場によってどんどん再定義がされていくと。で、そのうねりは大きなもので、そのうねりに乗っていけない企業っていうのはいずれ淘汰されてしまうだろうというのが、マーク・アンドリーセンの主張です。で、言わずもがななんですけども、今そのソフトウェアの力による産業再構築っていうのが進んでいて、例えば、アメリカのその書籍の、販売の大手のチェーンであるボーダーズって会社があったんですけども、この会社はアマゾンの出現によって、駆逐されて、会社として消えてしまいましたと。で、同様にブロックバスターズに、ご存知かもしれないですけども、ビデオレンタルの大手のチェーンがあったんですね。で、ネットフリックスが登場することで、動画、ビデオ、ドラマの視聴のやり方っていうのが大きく変わってきて、でブロックバスターズもこれも駆逐されてしまいました。で、今これホットなトピックだと思うんですけども、タクシー業界とウーバーは非常に激しいその競争を繰り広げてるんですよね。で、ウーバーはタクシー、既存のタクシー業界が提供していた移動の手段っていうのを再定義しています。で、どんな風に変わってきたのかというと、これ僕の経験からなんですけども、例えば、私本社がサンフランシスコにあるんです。ちょいちょいサンフランシスコに行ったりするんですけども、ウーバーの場合だと、空港に着いたら、ウーバーのアプリケーションを開いて、車を配車依頼して、車が来ますと。で、来たらその車に乗って、配車した時にはその行き先を指定してるんですよね。だから基本的には、運転手さんにどこでも行きたいんだってことを特に言わなくても済むと。で、行き先に到着すると、事前にそのアプリケーションにクレジットカードの情報っていうのは登録されてるんで、特にその運転手さんにお金を支払ったりだとか領収書をもらったりだとか、そういう煩雑な手続きがなくて、そのまま車から降りれば移動は完了と、そういう世界がウーバーが提供しているサービスの内容です。で、それに対してタクシー業界なんですけど、これを僕のその限られた経験の中からなんですけども、たまにあるケースとしては、タクシーを取りました、呼びました、乗りました、車非常に汚いと。で、運転手さんに行き先を告げて、車出発するとメーターを動かしてくれないと。で、目的地に着いたらメーターがないんで、動いてないんで、価格の交渉とかが始まるんですよね。だからそういうむしろ不要なそのフリクションであったりだとかストレスだったりだとかっていうのをソフトウェアの力をうまく活用することで排除して、でサービスのレベルを高めていってるのが Uber という会社です。で、ホテル業界からすると今 Airbnb っていうのは脅威になってきてると思うんですね。彼らもそのいわゆる大手ホテルチェーンの紋切り型のサービスの提供という形を再構築して、ある国に行くんであればその国の人たちが住んでいる実際の部屋なんかに住んでみたいというニーズは当然あると思うんですけども、そういうのをうまくソフトウェアの力を使って組み込んでいると。で、このソフトウェアが産業であったりとか既存のビジネスを再構築する動きっていうのは、これは不可逆的なものであるというふうに我々は考えています。
でその中で頭が痛い問題の一つとしては IT 技術者不足の問題です。でこれ、日本の総務省と米国のコード .org っていうサイトというか、団体の、統計データなんですけども、2016年時代で日本では17万人の IT 技術者が不足してますと。で2020年にはそれが36.9万人の不足に膨れ上がるんですね。で米国では2014年現在で40万人の IT 技術者が不足している。で2020年にはその不足が100万人に膨らんでいくと。要はそのソフトウェアのビジネスの中におけるソフトウェアの重要性が高まっていって、でソフトウェアが既存の業界業種を飲み込んでいく流れの中で、ソフトウェアの力を持って自社を変革したいと思ってもやってくれる人がいない、そういうその悩ましい状況が今、見えてきているというような状況です。でその中で我々がやっていきたいことっていうのは、ソフトウェアの開発をより身近なものにしていきたいというふうに考えています。でソフトウェアの開発の大きな流れを、ステップごとにまとめると、大体この4つに抽象化できるのかなと思ってまして、まずその新しい技術、必要な技術を学ぶ。でその技術を使ってソフトウェアの開発を行う。でそのチームの中、ソフトウェアの開発のチームの中でコラボレーションを行って、最終的なアウトプットたるそのソフトウェアに対するコントリビューション、貢献を行っていくと。でこの学んでコードを書いてコラボレーションしてコントリビューションするっていうこの4つのステップを支援する、サポートする仕組みとして GitHub というものをご提供させていただいております。でここで、我々のミッションというのをちょっと再度お話ししたいと思ってるんですけども、ここにあるように、コミュニティ製品、あとエコシステムを通じてソフトウェア開発者、ディベロッパーの方々を支援するというのが我々のミッションです。でもっと言うと、ソフトウェアの開発っていうのをより身近なもの、簡単なものにしたいなと思っていて、結果として今までソフトウェアの開発業務に従事していなかった人たちもその世界に入ってきて、それが全ての解決方法になるとは思わないんですけども、先ほど申し上げたようなソフトウェア技術者の不足であったりだとかっていう問題にも我々は解決の手段を提供していきたいというふうに考えております。会社の概要をここから簡単にお伝えさせてください。で我々 GitHub、本社アメリカなんですね、サンフランシスコになりまして、CEO はクリス・ワンスラットというもので、彼はもともとですね、ウェブディベロッパーだったんですね。でそもそもその GitHub っていうプロダクトができた、歴史を遡っていくと、クリスと何人かの友達が自分たちが運営しているソフトウェア開発プロジェクトをもっと簡単に楽しく運営するためのツールを探していて、世の中にそういうものがなかったんで自分たちで開発したというのが経緯になっています。で設立は2008年、意外とベンチャーというのもちょっと古いんですけども、で今現在、ワールドワイドで従業員は600人という体制でやらせていただいております。でその日本法人である GitHub Japan なんですけども、今ですね、設立が2015年の6月なんで1年と4ヶ月経ったところですか。で1名でスタート会社が今13名の体制になっていまして、主にはその日本のお客様に対する営業、サポート、そのようなサービスを提供させていただいております。でここでそのオフィスのロケーション、東京都港区ってかっこよく書いてますけども、実際は芝大門というちょっと渋いところにオフィスを構えさせていただいています。で GitHub のプロダクト、ちょっと皆さんもしかして初めて聞く名前かもしれないんですけども、 GitHub っていう、会社プロダクトの名前をお聞きになったことのある方いらっしゃいますか？でしたら、で意外とその、我々が伝えきれてないところとしては、 GitHub っていうのはプロダクトは大きく2つあるんですね。一つは、向かって右側にある GitHub.com という、SaaS のサービスです。でお客様としては個人のお客様、企業団体のお客様両方を対象にしていて、で、ウェブ上でサービスを提供してるんですけども、料金プランとしてはソースコードの公開、全世界にソースコードを公開してくれる方々に関しては無料で、プライベートな領域を確保したい、個人の方もしくは団体の方に関してはフィーをいただくというモデルにとっております。でもう一つのプロダクトは、GitHub エンタープライズというエンタープライズ向けのプロダクトで、これはですね、インターネット上にソースコードを、置いていく、管理するということですごく抵抗感のあるお客様であったりだとか、
自社のそのセキュリティ運用ポリシーっていうのを、このプロダクトにもきちんと適用させたいというお客様のニーズがございまして、それを受けて、お客様が用意した実際の物理的なサーバーですね、オンプレミス環境、もしくはお客様がお契約されている、そちらに出てますけど、Amazon さんのサービスであったりだとか、あとマイクロソフトさんの Azure だったりだとかっていう環境にお客様独自の、インスタンスをインストールして、使っていただけるものとなっています。で、対象としているお客様は企業団体のお客様で、プランとしてはエンタープライズプランというのが一つあるというような内容で、今回のそのディスコではちょうどその裏側なんですけども、我々ブース、我々というか我々の販売パートナーさんであるマクニカネットワークさんがブースを出していますので、もし何かご質問等ありましたらぜひブースの方に寄ってみてください。で、そうですね、GitHub っていうのを、聞いたことのない方にそれが何ぞやというのを伝えていかなければならないんですけど、今日はちょっとどんなものかというちょっとここでお話考えさせてください。で、複数の観点で弊社のサービスで見ることができると思っていて、一つは、ディベロッパー、ソフトウェア開発者の方々の、学びの場という観点で、見ていただけるのかなと思います。で、現在ですね、グローバルで、ユーザーさんが1500万ユーザーさんほどいらっしゃいます。で、その1500万のユーザーの方々が GitHub プラットフォーム上でソフトウェアを開発し、で自分で開発したそのソフトウェアを公開し、でプロジェクトの運営を行っていっているっていうような場でもあります。でもう一つの見方としては、世界中のそのソースの保管庫、貯蔵庫にそんな見方もできるのかなと思ってまして、現在ですね、全世界から3500万プロジェクトが GitHub のプラットフォーム上で管理運営されているというような状況です。あともう一点違った観点から見ると、オープンソースプロジェクトとかってお聞きになったことありますか？要はですね、有志のそのソフトウェア会社のメンバーが集まって、で基本的には無償でライセンスの縛りがいくつかあるんですけども、一般の方々にも使ってもらえる、プロジェクト、代表的なものでいうと、例えば Linux もオープンソースプロジェクト発祥ですし、あと最近のそのビッグデータ云々の話でいうと Hadoop もそうですし、そういったプロダクトが開発されている場っていうのが、オープンソースのコミュニティです。で、そのオープンソースプロジェクトの多くが GitHub 上で運営されているというような見方もできると思うので、オープンソースプロジェクトの総本山ともいうことができるのかなと考えています。で、ちょっとテッキーな話になってしまうんですけども、他の見方としては Git のホスティングサービスであったりとか、シンプルにそのソフトウェアバージョン、ソースコードのバージョン管理システムであったりだとか、あとはですね、数年前までこれ我々のマーケティングメッセージだったんですけども、開発者向けのその SNS みたいな見方をしていただくこともできるのかなというふうに考えています。で、おそらくですね、ちょっと今日お話ししている感触ですと、GitHub っていう製品をプロダクトを気になった方が、今日はあまりいらっしゃらないということなので、そういうお悩みをご自分の、お悩みとして見ていただくのは難しいのかなと思うんですけども、私がですね、今年の1月にこの GitHub という会社に入ってから、たくさんのお客様とお話をさせていただいていて、その中でよく聞く話としては、いわゆるそのソフトウェアバージョンソースコードバージョンコントロールシステムというものの単なるその入れ替えリプレイスの、案件として話として社内で話を進めるとどうしてもその話が先に進まないというようなそのソフトウェア開発現場の方々のお悩みというのをお聞きしてるんですね。で、そういう方々に対して、今日ちょっと、お話というかご提案したいなと思っていたのは、単なるその道具の入れ替えなのではなくって、もうちょっと引いた目でソフトウェア開発プロセスを、会社内におけるソフトウェア開発プロセスをより高度化させる取り組みの中の一コンポーネントとして、GitHub を捉えてもらえないかというお話を差し上げようと思ってます。で、その、ソフトウェア開発プロセスの高度化の手法の一つとして今その米国なんかで話が活発に出てきているトピックの一つとしてインナーソースという考えがあるんですね。で、インナーソースって何かっていうと、オープンソースコミュニティでのソフトウェア開発を通じてノウハウを蓄積してきたノウハウをですね、ファイアウォールの中側というか実際のその企業の中におけるソフトウェアの開発の
やり方にも適用活用することというふうに定義をさせていただきたいと思っています。でこれはですね弊社が年1回サンフランシスコなんですけど、サンフランシスコで実施しているGitHub Universe というイベントの中での、セッションの、インナーソースに関するセッションの、記事、コード G さんに載っかった記事をちょっと抜粋してきたんですけども、例えば日本の企業さんでいうと LINE さんであったりだとか、米国でいうと HP さんだったり IBM さん、小売大手のウォールマート、あと金融情報サービスの大手のブルームバーグさんなんかだと、ソフトウェア開発のプロセスを見直す、やり方を見直すという動きが結構活発に行われていて、その手法としてこのインナーソースというやり方が適用されていると、採用されているという流れがございます。でですね、ちょっと技術者向けの観点になってしまって恐縮なんですけども、インナーソース採用のベネフィットとしてはですね、皆さんペイパルって会社気になったことありますか？オンラインの決済の